先生、群馬みなかみ町で起きた下半身検診について聞かせてください。こんなのダメに決まってんじゃん。ニュースの内容を見てみると、児童約100人を対象に70代の男性医師による健康診断にて下着の中を覗かれたということで相談が寄せられてるみたいです。やっぱり先生も下半身覗くんですか？全く覗きません。我々は内科検診なので覗かないですが、ただ3歳児検診の時には睾丸が定位置にあるかどうかを触ることはします。ということは睾丸チェックを70代の人が児童にやってたということですね。まあ、そういうことでしょうね。3歳児検診の時は男の子に関しては低流睾丸といって上に上がっちゃってる睾丸があるので、そのために睾丸があるかないかを触ることはちゃんとします。それは女の子はないんですか？低流睾丸に関しては女性にはありませんので、そんなことはしません。ということは女性が下半身を覗かれるっていうこともないんですね。少なくとも3歳児検診ではないし、僕がやる内科検診では全くありません。一般的にもありえません。先生、実は僕も小さい頃よくパンツを覗かれてたんです。検診の時に、なんでかなと思ったんですけど、今ようやく解決しました。あれは先生の趣味で覗かれてたってことですね。いや、わかりませんが、毎回毎回毎年毎年覗かれる必要は絶対ないです。だからその可能性はあり得たと思います。そんなご時世でもそんなことする先生がいるんですね。やはり時々事件になってるのを見ると思います。でも逆に言えば、今までその人はたくさんの人の下半身を覗いてきたっていうことなんですよね。多分そうだと思います。気づくか気づかないかで犯罪になるならないっていうのが大きく分かれるところなんですね。全くその通りだと思います。しかし泌尿器科は検診じゃなくて診療として、そこに病気があれば見るのは当たり前です。婦人科もそうです。検診という形で言うと覗くのはおかしいと僕は思います。3歳児検診の定流睾丸は違いますが、ですけど診療においてはいくらでもある。特に泌尿器科と婦人科に関してはしょうがないと思います。以上です。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。またかはし。